どうやらすでにあちこちにばらまかれてるみたいやろ。明けまして結婚もおめでとう。つくよが末永くお幸せに。銀さんが結婚したって聞いてからつくよ姉の元気が。末永く幸せに。去年は世話になった。女房を泣かせるなよ。末永くお幸せに。なんかややこしいことになってんですけど、これ後半明らかにつくよさんが隠蔽工作を行ってますよね。